皆さんどうもこんにちは、つゆやまです。つゆやまのマインクラフト2024、本日もやっていきたいと思います。前回ですね、こちら後ろにあります石製造機を作っていきました。そんな前回の動画ね、まだ見てなかったよっていう方は概要欄の方に前回の動画のリンク貼っておりますので、ぜひそちらの方からご覧いただければなと思います。さあ、そして今回ですね、この石製造機の隣に玄武岩製造機を作っていきたいと思います。ということで本日もやっていきましょう。つゆやまのマインクラフト2024。さあ、ということで今回ね、玄武岩製造機ということで、正直ね、その玄武岩製造機作ったとって個人的にはね、そんな利用頻度あんまり少ない可能性もあるんですけど、まあいざね、玄武岩欲しいなっていう時に玄武岩デルタわざわざ取りに行くのって結構危険ですし、マグマキューブとかもね、いっぱい湧いたりして大変なことも多いので、まあ、装置としてね、まあ、簡単に作れるので、まあ、一つあれば、まあ、便利かなというところで、今回ねやっていこうかなと思います。そしてですね、今回作る装置の必要なアイテムであったり個数ね、概要欄の方に載せておきたいと思いますので、もしねこの動画見ていいなって思った方はぜひねそちらの方もご覧いただければなと思います。それでは作っていきましょう。ではね、まずね、このアイテム回収用のチェストはもう前回のこのね装置のやつをそのまま使いたいなと思うので、ここに設置するとして、ただ掘る場所をね、ここに、ここと同じようにね、この横のここに掘っていきたいなということで、チェストの向きだけちょっと変えとこうかな。こうやって縦向きにしておいて、そしてそれに向かってホッパーをね一個設置します。そして続いて玄武岩を集めるようにこっち側からホッパーをね5つ伸ばしていきます。これで 1,2,3,4,5 OK。 そしてここの側面の黒曜石もこのままね利用していきたいので、皆さんもこの位置に黒曜石をまずね設置してください。では続いてですね、玄武岩を生成するために必要なこのソウルソイルを準備しまして、このホッパーの隣ですね、ここに5つ並べていきます。OK。 では続いてですね、この先ほど設置したソールソイルから1マス開けたここに仮ブロックを設置して、粘着ピストンをこの位置に5つ並べていきます。 OK。 こういう感じですね。そして仮ブロックを撤去。では続いてですね、製氷を準備いたしまして、この粘着ピストンに向かって5つね設置します。では続いてこのソールソイルの上に仮ブロックを設置しまして、そしてオブザーバーの顔がこの仮ブロックの方に向くように設置して仮ブロックを撤去。では続いてですね、今設置したオブザーバーの後ろ側に不透過ブロックをこことこことさらにここで真ん中は開くと、こういう形でブロックを設置します。そしてリピーターを準備しまして、このブロックに向かうように設置して、そしてこのリピーターの遅延を最大にしておきます。そして続いてさらに、不透過ブロック、このピストンの方にねつなげて、あとはここからレッドストーンダストを端まで伸ばしていきます。では続いてですね、こちら裏側に回りまして、ここと同じようにこのホッパーの後ろのところですね、ここに壊れないように黒曜石でここを設置しておいて、そして続いてガラスを準備してこの上ですね、ここを囲っていきます。でこれでね、こういう形で囲えましたら、今度はこの中心部分ですね、ここにマグマを設置します。そうすると玄武岩が生成されるという形になってきますね。OK。そしてここは危ないので、またガラスで上ね、囲っておきます。OK。そして最後、このスイッチをですね、ここの不透過ブロック、ここにレバーを設置してオンにしておきます。そうすると、これでね、玄武岩壊して、このオンにしていることで、ずっとね、動力が入った状態になるので、玄武岩の装置がストップします。そして、始めるときはこれを上げると、
固まって動き続けると。でこれの仕組みとしましては、このスイッチをオフにするとピストンが切れて一旦下がりますね。そうするとこのオブザーバーが検知して動力を一回発しますね。でその間にこの氷とソウルソイルの間に、玄武岩がね生成されて押し出されると。そうするとまたこのオブザーバーが検知してまた動力を発して下げて、でまた下がるとまたオブザーバーが検知してっていうのをずっと永遠に繰り返すことで、このクロック回路が動き続けるという形になってきます。でたまにですね、まあ、こう使ってる時にこの位置に玄武岩が生成された状態でこう止まってまうみたいなこともあったりするんですけど、その時はここのオブザーバーの前の玄武岩を取ってあげればまた動き出すので、もしねちょっと一瞬不具合かなって思うこともあるかもしれないんですが、そこはね安心していただいて、オブザーバーの循環さえしっかりできれば問題ないので、このオブザーバーの前にできた玄武岩を撤去してあげて対処してみてください。ということで改めてね動かしてみると、こういう感じでジュッと生成されてめちゃくちゃ集まっていくと。で終わるときはこうオンにして、最後この出来上がったやつをしっかり壊してあげるところまでやって終わってあげてください。OK。で、集まったやつがこの中に入っていくということで、いい感じですね。ジーヤマのマインクラフト2024。はい、ということで、今回ね、この辺で終わりにしようかなと思います。まあ、冒頭でもね、ちょっと言いましたけども、もしかしたら、この装置自体はそこまで使う頻度少ない可能性はあるんですけど、まあ、装置自体がね、作るのめちゃくちゃ簡単やと思うんで、これ見てもらってわかる通り、超シンプルな作りになってるんで、まあ、仮にね、まあそんな利用しなくたっても、まあ、作っとけば、後々もしかしたら使えるかもぐらいで考えていただければ、まあ、非常にいいかなと思います。うん。仮にいらんくなってもね、こんなんすぐ撤去もできるし、で、また欲しくなったら、また作ればいい話なんで、それぐらいね、こう、簡単便利、誰でも作れそうな、玄武岩製造機ということで、ぜひ皆さんもね、参考にして作ってみていただければなと思います。ということで、今回この辺で終わりたいと思います。この動画良かったよーとか、参考になりましたーとか、この装置めちゃくちゃ簡単ですねーとか、思っていただけた方、ぜひチャンネル登録、そして高評価の方もよろしくお願いいたします。ということで、また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。